ダークギャサリング、オイランガエッジでよかったです。でもほんとその後が怖すぎる。思ったより簡単に解決できたのが意外だったけど、来週が本番ってことですかね。あと、最後に出てきた成り代わりもほんと怖いな、って思いますね。とりあえず来週の水門も楽しみです。以上、ダークギャサリングのお話でした。